雨、今歌いました新曲ですけれども、兵庫県神戸市須磨区須磨海岸が舞台になっております。私の生まれ育ったふるさと神戸の海を歌ってるわけなんですけれども、幼い頃からあの須磨のあたりを通りますと、まあ、電車で、あの電車も、道路 もう本当に狭いんです。もうそこまで山が迫っていて、すぐに海がありますから、本当にあの電車と道路がこう平行に走っているような感じ で左手をあの明石に向かっていくと、左手が、須磨海岸で、そして右手が、まあ、須磨寺とかがある山の方なんですけれども、そしてその先に見えるのが明石海峡大橋、世界一の釣り橋と言われています。ずっと長く長く建設中でございます。実は私は幼い頃からずっと大人になるまでいつできるんだろうって思いながらあの辺を通ってたんですけれど、今は立派な橋が、淡路島につながっております。夜になるとこの歌詞の通り、海峡大橋に火が灯るんです。その光景が何とも言えない、あの都会のね、あの山のようなキラキラした、また夜景とは違ってすごくのんびりとしたあの素敵な光景なんです。そこには女心を重ねたという歌なんですけれども、作曲が水森秀夫先生、そして作詞は朝小読先生ということで、朝先生には初めて手掛けていただいた作品、そして水森先生は、津軽の春というヒット曲を手掛けていただいてますので、今作もカラオケで歌っていただいて、気持ちいい作品となってます。今言ったように海峡大橋のところが大きい声で歌いたくなるように出来上がっておりますので、どうぞ一緒にまた、そして掛け声 もう皆さんには作っていただきましたね、ぜひご声いただきながら楽しく楽しんでいただければと思います。まあ、そんなわけで後ほどもう一度歌わせていただきますが、その前に昨年の8月29日に発売になりまして、こちらでもキャンペーンをたくさん載せていただいて、本当に鈴木さんにも感謝しております。それでは女のゆりかのお聴きください。